カーミースって書いてある。カーミース、はいそうカーミース。おお、でもまだ消えてない。だよ。懐かしいな。お、これ良い。お、上手上手なドラゴン。前いっぱいあるか。あ、まだ少しあるな。少しある。いや古いなこれ。古い家いっぱいあるなこっち。あ、平成26年だから。あ、新しいか。良いなこれ。ああ、みんな楽しい楽しい。そうカクカクはみんな子供だよこれ。子供が。子供やる。大人は違うんだよ。大体そうそう15歳とか18歳とか。そうそう学校終わりはみんなで書いて。そうそういいぞ。そうそう楽しい楽しい。おお上手。すごい。早いか大丈夫？はい、大丈夫。大丈夫。はい。平成20年。おおいっぱい12年前とか。古いわこれ。10年前。ああ上手な。もう少し終わりだ。これ綺麗。これ綺麗。これ良いな。うまいな。上手。綺麗だな。ああ終わりだ。終わり。終わり。これで終わりだな。あっちもあるか？あれそうか？そうだ。おおまだあるな。長いな。まだあるな。でもこっちはほんと古いな。もうないもん。ちょっとないなこれ。古いこれ。だってほらないもん。あれ。本当に古い。これは古いわ。全部あった前。そうだな。これ20年とか前だよこれ。そう。これほんと古いわ。おお。本当に古い。古いな。良いな。良いな。みんな上手。13が。18、14。子供そう大体15とかじゃない？15、良いな。16、17、18。学校終わるはみんなで最後は絵描いて。そうそうそう。これあ新しいマン。上手上手。上手な。これ。おお綺麗。上手。本当良い。良いな。それは良いですね。なあ綺麗綺麗。
終わりか。古い終わりだ。これはもう古いな。はいもう消えてるな。